危険とか書いてますよ。私が思います。ゆうこ会長、はい、後ろの機械って何ですか？これはおそらく研究所にある分析する機器だと思います。なんかすごそうじゃないですか。そうなんですよ。危険とか書いてますよ。そういう専門職の方が。おそらくもう想像なんですけれども、ちっちゃい容器の中に液体が服の生地のちょっとだけ入れて分析する機械じゃないかなと私が思います。分析する機械を作ってる人を見てみたいです。そうですよね。こういうの取り扱っている方、ぜひコメント欄にコメントください。ぜひぜひ教えてください。お願いします。お願いします。待ってます。